CIPR 18.1.8 SSK Radio Internet Protocol Broadcast Product by SSK Radio。 こんばんは。 おはようございます。 おはようございます。 こんにちは。 ということでやってまいりました。 はい。 天気予報のコーナーですね。 とその前に11月6日でお誕生日を迎えられたそうで。え？はい。6日ですよね。そう。おめでとうございます。ありがとうございます。だいぶ遅くなりましたが。何？ん？とうとうね、今日が25だから。だいぶ過ぎましたが。はい。おいくつに？28になりました。見えないですね。とうとう。25とかになるったと思ってました。あれ？最初に年の話しましたっけ？勝手に28です。25、6とかな。イメージを持っていました。28で。28です。はい、おめでとうございます。とうとう乗っかってきましたね、大台に。おめでとうございます。なんか目標は？目標？今年の？はい、28歳の。28歳の目標。豊富。豊富ね。なんかね、昔はね、はい、これこれっていうのをね、うん、言えたんだけど、うんうん、年を重ねるごとにどんどん言えなくなってきて。なんか切ないな。なんかちっちゃいことでも。なんか豊富あった方がね。いやそうなんだよね、はい、なんかもうこなしていくだけみたいな、なんかもうちょっと目標があった方がね。そうだね。1年乗り越えた感が。なんかピーマン食べれるようになるとか。嫌いな食べ物ないんだ。ないんですか。そうなのさ。うわー、羨ましいことあるんだ。ありますよ、いっぱい。キノコ食べれないです。ピーマン無理です。グリーンピースも嫌いです。人参は最近食べれるようになりました。大きいやつ。 いいねいいね。あ、大きいやつね。そう、煮物とかのあのゴロッと入ってるやつがちょっとね。じゃあスープカレーとかちょっと苦手な感じだった。苦手です。人参抜きます。人参、タケノコ、キノコ入ってないか、レンコンとかも抜きます。あ、でじゃあ何もないじゃん。そうなんですよ。一回スープカレー食べ行って、あの抜いた代わりに違うやつ入れれますよって言われて、うん、でじゃがいもとかかぼちゃとか食べれるやつを入れたら、すごい黄色いカレーが出てきて、かぼちゃ入ってたらなんだか、炭水化物しかないよみたいな。そうなんですよ。かぼちゃとじゃがいもとなんかごぼうとかは入ってたのかな。ただなんかピーマンとか人参とかがあって彩りが良かったのを色を抜いちゃって、黄色系の野菜しか入ってないっていうスープカレーが出来上がりました。じゃあ僕は来年、あ、うん、来年じゃない、今年は、うんうん、今年っていうか28歳の年は、はい、嫌いなものを完全になくす、うん、今ある嫌いなものって何ですか。いや、あのね、いや、ないと思ってるんだけど、はい、正直なんかそれがかっこいいみたいな感じになってて、はい、無理やり食べてるものとかあるじゃん。なるほど。なんていうのかな、嫌いって言いたくないから無理してるやつも完全に嫌いじゃなくすってことですね。そうで、ホワイトアスパラとかさ、はい、そんな食べる機会そんなないし、ない、食べたことないです。うめーとかないじゃん。ない。ホワイトアスパラめちゃくちゃ好きで。アスパラと味違うんですか。全然違うよ。え、マジっすか。へえ、うん。ブロッコリーとカリフラワー的なやつですか。いやあれあれどうなんだろうな。完璧にそんなイメージだったんだけどな。なんだろうな、何か、なんかある、自分が28歳になった時に、はい、こういう目標。目標ですか。うん、8年後、8年後の目標。8年後、8年後か。なんだろうな。8年後まず何してるんだろうってとこから始まりますけどね。8年後、ね、オリンピックか。7年後か。それ終わってる、ね、オリンピック終わって。オリンピック、どうします、富士子オリンピック目指してたら。次回開催までにとか言ってたら。なんかちょっと選考とかにちょっといるみたいなね。そう、フィギュアスケートとか始めてちゃって。でもさ、オリンピック選手になるの一番近いのってさ、多分すごいマイナースポーツでありそうじゃない。うん、なんかありそうですよね。何だったら射的的な、なんかそういうやつあるじゃん。人口少なそうなやつ。全然いないやつ。うんうん、馬術。ああ、馬術とかある、あるんだ。藤子落とされそうですけどね、馬から。うん、8年後か。うん、好き嫌いがなくなってればいいな、食べ物の。うん、結婚できてるかな、8年後。いや、わかんない、ほんと子供できてる可能性もありますからね。ありますね。8年後だったら全然ありますよね。うん、全然ありえるね。うん、結婚式の音響はぜひ別で。
あ、なるほど、はい、お願いいたします。ぜひ全部罰ゲームで。うわーやだな、そんな結婚式めっちゃ嬉しそうだし局長。何が楽しくて晴れ舞台で罰ゲームやなきゃいけないんですか。あ、ドッキリ、ドッキリ、いや意味が分かんない。もっと意味が分かんない。もう何の話してたんだっけ。そう、クミさんの28歳の話してた。そうだね。終わりっすか。もう全く、いや一日一日全力で頑張ります、はい、イエーイ、頑張ってください。28歳もということで、ということで今週も、今週じゃないか、今月もいきたいと思います。はい、渡辺匠のヒートポップジャパン with with この番組はテクニカル TI 自転車で笑顔を運ぼうプロジェクト以上の協賛で北海道札幌市 SSK ラジオエジソンスタジオをキーステーションにお送りします。ほいほい、ほい、そんな28歳を迎えた久美さん、はいはいはい、先日ライブがあったそうで。あ、そうなんです。ちょっと藤子は行けなかったんですけど、はい、お疲れ様でした。明日どうですか。疲れました。本当に疲れました。だいたいね、はい、ライブの時って、はい、半分徹夜みたいな感じになっちゃうんですよ。前の日からってことですか。そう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 、あのね、すごいわかるって顔してる局長。なんて言うんだろうな、あの練習とかさ、もちろんずっと積み上げてくるんだけど、うんうん、はい、その日のなんていうのは構成っていうのかな、うん、ここでこういう話してとかっていうのは、うんうんうん、もうギリギリにひらめいちゃうタイプなんですよ。あ、そうっぽい、わかります、気がします。そしたらなんかこうあれ作らなきゃいけないとか、あ、直前に思いついて、そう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 、はー、そう、例えばなんか、まあ、ちょっとしたことでも作らなきゃいけないものとか出てきちゃったら、うんうんうん、それやっぱ時間かかっちゃうんですよね。確かに。それで結果徹夜、そうそうそう、結果徹夜とかね。お疲れ様です。まあ、昨日はでもね割と寝れた方だと思います。4時間、ライブの日とかって朝早くからいるんですか。いや、あのね、入りは4時とかそんな感じなんですけど、だいたい練習があるから。あ、そうですよね、当日に。だからまあ昼前くらいから練習ってなって、やっぱ朝の時間、はい、3、4時間はなんかこう作業ってなる、うん、もしくはあの作業しながら寝ちゃって8時に起きてみたいな時とか。寝落ちパターンのやつ。暑いなとかはありますけどね。なるほど。昨日あの CD 出したんですよね。だからそのね、はい、作るのが時間かかっちゃったね、やっぱね。作る CD、 あの自主制作なので。へえ、あのケースのデザインみたいなところですか。そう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 、全部で作って。すごい。あ、そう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 、それあるよ、デザイン。え、見たいです。なかなかデザイン自体もこんな感じの。裏が今日ないけど。はい。え、これこういうもうもちろん書いたんですか、誰か。これはですね、書いてもらいましたけども。すごい、はい、めっちゃ、え、上手い人って感じ。そうなんですよ。すごい、そういうアーティストもいるから。色めっちゃ綺麗ですね。いや、 CD 出すのとか目標にした方がいいんじゃないですか。あ、藤子ですか、うん、え、28歳ですか。28歳、28歳、CD デビュー、CD デビュー。じゃあそれで。まあまあまあ、目標はね、大きく持ってた方が人生楽しいからね、うん、はい、そうっすよ。え、すごい綺麗だな、これ本当。はい、そんな感じで、はい、今日も頑張っていきます。今日も頑張っていきましょう。と、自転車で笑顔を運ぼうプロジェクトのリーダー、ニセ用水だ。俺は笑顔を届けるため自転車に乗っている。詳しくはニセ用水のブログ、天気は変わるをチェックしてくれ。僕は漕ぎ続ける、みんなの笑顔のために、そして自分の信念のために。 SSKRadio.com From Sapporo Internet Protocol Broadcast。
はい、ということで。ということで。テーマくじ引き。お、のコーナーですか。これはね、ライブで、はい、それさっき言ったように、はい、急に思いついちゃって。あ、これは急に思いついたやつなんですね。それを無限に作ってたんですよ。なるほど。で、まあ、なんて言うんでしょうね。ライブの中で、ね、MC ね、はい、MC もね、はい、今回いろんな人に頼んだんですよ、うんうん、出演者の人たち、うんうん、9人でやるってなって、はい、やっぱ MC 得意な人もいればやっぱちょっと苦手な人もいるんですよ。確かに。そうだから何喋っていいのかってなったら困るなと思って、うん、まあなんかないかなって思いついたのがこれ。なるほど。で、紙を引くわけです、ピュッと。はい。したら欲しいものは何ですか。おお。このぼんやりした感じ、これはね、僕の中ではぼんやりしてるなー、ね、はい、物じゃなくてさ、はい、こうなんていうの、彼氏とかさ、あー、そういうってなる可能性もあるなと思って。なるほど、うん、そういう意味でのぼんやり。そうかなりぼんやりさせました。はい。で、まあこういうものが、うんうん、まあ何枚かありますので、はい、これをね、はい、引いてまあ、ちょっと使えないのもあるけど、それはちょっとパスしましょう、はい、とりあえず引いてってことですね。やってみますか、したら。はい。じゃあ、藤子様。あ、私からですか。藤子様ネタ何なんですか、マジで。藤子様、てんてんてん。昨日の夜は何をしてましたか。おいいじゃん、それ。昨日の夜ですね。昨日って昨日って20、昨日がライブの日ですよね。昨日はですね、友達と会っておりました。お、ずっと遊びたいねって言ってて、でずっとバイトで予定が合わなくてっていう人たち6人もいたら全然予定が合わなくて。それは合わないね。もう1ヶ月以上前からもう日にちを決めよう、休みを取ろう、合わせようってなって、うんうんうん、やっと合わせて集まって遊んでおりました。へえ。いや、でもあれだね、それはどのタイミングの友達ですか。高校の専門学校ですね。あ、専門学校、はい、専門学校なんですけど、やっぱりみんな就職バラバラになっちゃうし、で、おー、はい、道内もいれば、道外もいれば、道外も関東がいれば本州がいればって感じなので、本当にバラバラなんでね。はい、遊べるうちに遊んどこうと。やっぱその中で盛り上がる話題は何なんですか。やっぱ恋バナですか。やっぱ恋バナなんてしませんよ。しないの。しないですよ。あ、そうなんだ。はい。近況報告じゃないの。え、全然、だって会ってますもん、学校で。あ、そっかそっか、はい、みんな漫画とか好きで、そういう集まりでした。漫画の話題だったの。漫画とかアニメとか、そういう感じでした。そっかそっか、はい、好きなもん、同じ趣味集まりです。では次いきますか。えい、さあ、どれを引きますか。行ってみましょうか。はい。あ、これダメじゃない。え、欲しいものですか。いや、いいじゃないですか、自分で書いたやつ言ってくださいよ。欲しいものね。さっきね、例で出したものを引いちゃうあたり、クミさんさすがですよね。なんか欲しいものっていうか、はい、なんだろう、今ね、こう選択肢が増えすぎて、いろんなことに対して、はいはい、すごい迷っちゃうんですよ、僕。で、それこそ 3,4 年前は、はい、もう即決っていうか、もう決めることができる人間で、うんうんうん、それこそこうリーダーシップとか、うんうんうん、これはこうしようみたいな、はい、でもその時って多分選択肢がなかったんで、こうした時の対してのデメリットとかも全然分かんなくて、 OK ってすぐなったんだけど、はい、最近はそれの失敗とかも経験しちゃったもんで、経験も増えた分、そう増えた分、即決でなかなかできなくなっちゃってんの。これってすごい辛いんですよ。でもいいことじゃないですか。いや、でもね、いや、大変ですよ。だからこう即決できるような器、はい、3,4 年前に戻りたい。じゃあ 3,4 年前には戻りたくないんですけど、まあ多分もう一個レベルが上がればさ、またさ、こう即決さらにまたできるかなみたいな、うん、やっぱそういうもうちょっと経験かな、経験、そう、もうちょっとレベルアップしたら、レベルアップして考えた上での即決ができるよ。そうはあ、すごいな、そんなこと考えたことない。いいの言ったね。いいの言いました、すごい、かなりいいの言ったね。すごいいいの言いました。自分で書いたやつに焦ってるじゃないですか。さあ、行ってみましょう。はい、これだけは許せない、教えてください。お、
何の許せないがいいですか。いや何でもいいですよ。え、妹ネタはダメです。 妹は全然許せますよ。あ、本当。いや これだけは許せないのですか、うん、いや、うん、あ、そう、歩きタバコ出た。本当に許せなくて、あ、本当にイライラするんですよ。まあね、あんなのもう、はい、火の棒を振り回してるようなもんだもん、ね、それも聖火ランナーみたいなもんでしょ。語っていいですか。聖火ランナーちょっと何を言おうとしたか忘れちゃった。あの喫煙者じゃないからっていうのもあると思うんですけど、うんうん、タバコの匂いが嫌いなんですよ。あ、だからまず、はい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 、鼻が嫌いなものだからかすごい敏感に、あ、分かる分かる分かる。 3,40 メートル以上先歩いてる人がタバコ吸ってても、うん、タバコの匂い分かってドイツだドイツだってなるんですよ。犬じゃないですか。本当なんかもうそんなレベルで分かっちゃって、でだってせっかく吸わないから害がないのに副流煙の方が害あるって本当に許せないんですよ。あ、そうそうだよね。 それもあるし、お店とかで宴会とか飲み会で盛り上がってるのはいいけど、椅子に寄っかかってこ左手にタバコ持ったまんま左手で寄っかかって、でも体は正面向いててみたいな、火の方向いてないけど火はあっち向いてるみたいな、で自由に左手動かすから危なってなる時が結構あって、これは酔っ払ってるじゃ済まされねえぞって思って、あと子供とかが歩いてる時とかもあるんで、ちょっとちょっとって許せない。そうだよね。そう、副流煙、この世で一番嫌いな3文字副流煙ですからね。本当に許せない。まあ正直タバコ吸ってることは悪ではないけど、そうなんですよ。そういうね、他人に迷惑かけるのは危ないよね、はい、そうなんですよ。確かにもし子供にね、うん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 、ちょっとなっちゃったら悪いじゃ済まないですからね。そうだよ ね、 あんなんね、危ない危ない、一生残っちゃうもんね、その傷ね。本当ですよ、お金じゃ解決できないですよ、そんなの全く。っていう許せないです。わかりました。はい、ではまずそう、これだけは許せないって言われたらもうそれしかない。タンタカタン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 、はい、何でしょう。こんなところでライブしてみたい。お、いや、これさ、普通にナイスな、はい、まあ一番したいのはゼップ札幌なんです、うん、おまずね、はい、で実は去年そういう企画を、ね、はい、立ててたんですけど、うんうん、まあ、ちょっとね難しくてできなかったんですけど、はい、まあ、まあそういう現実的なところじゃなくて、うん、なんかないかな。あ、もう本当に何も考えないでやってみたいってとこですか。宇宙よくない？宇宙スペースライブすごい、スケールが でかすぎてスペースライブって、かなんていうの、無重力の空間で、あれレディーガガやるよね。え、そうだ、マジっすか。そうだそうだ、ガガ様すごいですな。そういえばね、え、でも今あれでしょ、スペースシャトルとかさ70何億円とかでいけるんでしょ。億円か、万円とか言うのかと思った、びっくりした、うん、か、うん、奥なんてもう桁が違いすぎて想像がつかない。だって10年くらい前に、はい、ペプシコーラで、うん、宇宙旅行のご優待券当たったよ。え、うん、当たってたよ。あ、びっくりした、俺が当たったみたいな。びっくりした、確か自分で出すのは10億とかなのよ。うん、そう、ペプシすげえ。50億とか出してくれるみたいな。そうとかあったよ。はい、そう、でもそれ10億出して行っちゃう。いやー10億あって宇宙に1回行くならいろんなとこにちまちま行きたいです。そうだよね。しかもその10億円払って、はい、宇宙に行くためのなんていうの、あの運動じゃない、訓練みたいな、そう、訓練、はい、そうですよね。死ぬほど半年くらいしなきゃいけない。なんかお金払ってさらにみたいなやつですね。意味ねえぞみたいなね。へー、すごい、宇宙ライブってすごいですね。あれもう自由自在じゃないですか、方向とか。すごい、そうだよね、弾けるんですかね、まず楽器。弾けるっちゃ弾けるだろうね。でも早く弾けんのかな。あ、そっか、フワーンってやつですよね。へー、全然わかんないね。じゃあぜひ、あのね、10億出してそうだね、いつか28歳の目標にします。あ、38歳の目標にします。10年後。とりあえず今いきなりなんかね、思ったことは重力にすごい感謝したいなと思いました。あ、それがあるからこそ普通に弾けんだなみたいな。おか、ね、変なところで重力に感謝、ね、感謝、はい、あ、すごいな、重力重力ね、うん、
そっか、なんでそうなった。いやなんか、いやだってもし今ここに重力がなかったら藤子ふわふわしてるってことですよね。ただでさえふわふわしてるのにどうしようみたいな。それピンボールみたいになってるってことですよね、壁。すごいな、重力すごいな。へえ、そっか、なんで地球には重力があるんだろう、なんで宇宙にはないんだろうっていうことが今すごいぐるぐるしてキリがなさそうだから次行っていいですか。じゃん。お父さんとお母さんはどちらが好きですか。お、お、これは喧嘩売るやつですね。なんかお母さんが好きです。あ、そっかそっか、うん、お母ね、いや最近あのもちろんお母さんの方が年上じゃないですか、娘なわけで、うんうんうん、お母さんにおばあと呼ばれます。あーって、それ何それ、服装とか、いやあの態度じゃなくて、なんつうんですか、あの最近疲れが取れなくてでも家とかでも学校とかでもそうなんですけど、気抜くと普通にもうあーしょーとか言ってるんですよ。多分今日これスタジオとか来ても座るとき3回くらいよっこいしょとか言ってると思うんですけど、大きい声で、大きい声で、なんかあと友達からも最近言われるようになっちゃって、気づかれなのかな、気持ちが疲れてるとそういう風になるよね、なんか疲れ取れなくてっていうのを家でもやってたらおばあって呼ばれるようになっちゃって起こしてくれる時とかもなんか起きるの遅いんですよ、あの目覚まし気づかなくて、それでなんか起こす時もおばあ今日学校ないの、休みなのって起こされるっていう、おばあって誰だよって思ってっていう、母よりもおばあと呼ばれちゃう、そうなんです、そう、茶目っ気があるお母さんでね、多分藤子より LINE のあの見返したらどっちが娘か分かんない感じですよ。スタンプとかめっちゃ使うんですよ、なんか勝手に可愛いスタンプとか買ってて金あるからって、なんか藤子全然あの無料のやつで、しかもむしろ顔文字もスタンプもつけないんですよ基本的に、そう、そういう真っ黒なのにお母は普通になんか分かったよバイバイみたいな、あのバイバイっていうスタンプ、ミッキーのスタンプとか普通につけてて若いなと思って、そんな若いお母さんです。まあお母さんの方が好きだということですね、うん、いいんですか、またもう一回言っちゃう、そうですね、行っちゃいましょう、でなんか面白そう、好きな人ができたら、はい、どっち、これね僕が書いたわけじゃないんです、これあの一緒に手伝ってくれてきた人、丸1、とにかく近づきたいと思って行動する。ほう。丸2、ドキドキしちゃって逆に近づけず影からそっと見つめる。あー、そういうタイプのやつですね。これ丸1と丸2でさ、うん、この限定されてるのちょっときついね。極端すぎて、うん、いや、じゃあまず取っ払いましょう、その丸1、丸2。好きな人ができたらどうしますか。はい。そうだね、好きな人ができたらまずは、いや僕バレたくないんですよ、好きだっていうこと。ほう、基本的にはバレちゃまずいな。難しくないですかそれ。いや、バレてる可能性あるかもしれないですよ。はい。え、行動はするけどバレたくないってことですか。そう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 、難しい。だから、はい、なんて言うんですかね、絶対にやらなきゃいけないことってあるじゃないですか、絶対に。もしその人と、はい、あ、でも基本的に僕好きになる人は、うん、何かこう、例えばその人の可愛いフォルムだけで好きになっちゃったりとか全然しないんですよ。ふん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 、一目惚れはないってことですね。そう、はいはいはい、今までにないんですよ、ふんふん。だから基本的になんかこう一緒に作り上げるとかさ、ふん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 、まあ学校で隣の席になってて喋る機会があるっていう状況が絶対にあるんですよ。中身を知ってからってことですよね。そう、まあそれもあるし、はい、あの喋れない人に恋をしちゃいますってことがないので、うんうんうん、基本的に普通にしていれば、うんうん、あのバレないっていう状況。はあ、友達っぽい感じですか。いつもそういう感じなんです。おう、そこから少しずつ少しずつ少しずつ、例えば、学校で隣の席の人のことが好きになりましたと、うんうん、したら、まあ、いつもよりはちょよく見るようになるから、ああ意識しちゃうってことですね。そうそうそう、はい、あれリンゴジュースないんじゃない、買っとくよみたいな、さりげない気遣い入れてくる。そうそうそう
してちょっとなんかよく分かってきてるなっていう、うんうんうん、で向こうもそういう気になってもらえたら、もう最後にアタックして OK っていうパターンですね。でもその過程では気づかれたくない。そう、絶対気づかれたくないです、ね、それってあれですか、あの確実にもう両思いだろうなってなるまでは気づかれたくないってことですか。いや、まあそういうことかな。周りからも気づかれたくないし。なかなか難易度高いとかいきません？基本的には誰にも言わないですからね。はあ、すごいっすな。これが大人の恋ってやつ？どうなんすかね。昔からでもそうだな。いろいろなんだ。すごいっすな。めっちゃ難しくないですか？それ途中でバレちゃったらどうするんですか？うん、あいつのこと好きなんだろうみたいになったら。いや、大違うよみたいな。隠すんだ。え、それでもしその違うよを聞いてたその本人が、うん、クミさんのこと好きになっちゃってて、うん、え、違うんだってなっちゃったらどうするんですか？それはもう、むしろ好都合です。え、その方が違うよってなっちゃったらもっとどんどんき、はい、こうあれじゃん、見るようになってくるでしょ。ああ。そしたら難しい。そしたら本当はっていうのとかできるじゃん。ギャップになるじゃん、はい、それが。あ、女の子は傷つきやすいんですから、もうそういう嘘とかやめてあげてくださいよ、ね、難しい。まあリスナーの方々、うん、あのこれを本当と取るか嘘と取るかは自由です。何ですかそれ。まあこんな感じですね。そうですね、めっちゃ面白いですね、このくじ引き。いいね。へえ、また使えそうですねこれ。うん、まああれでしょ、ヘビーなやつがないからでしょ。楽しかったな。確かにそうですね。はい、ということでまた、あーこの質問の、まあ、そうだね、そうですね、質問のなんかなんかテーマ、この程度のね、この程度の質問ならこの程度の、そうね、もうん、なんかねちょっと適切な質問お願いしますよ。もうそれはちょっとみたいな質問以外で、うん、はい、質問なんかね受け付けます、うん、じゃあお便りの宛先をちょっと、お便りの宛先はメールは wiz@ssk-radio.com with@ssk-radio.com ファックスは 011-728-7280 郵便番号 060-0808 北海道札幌市北区北八条西三丁目札幌 L プラザ2階札幌市市民活動サポートセンターレターケースナンバー8となっておりますので、こちらの宛先の方に SSK ラジオ渡辺匠のヒートポップジャパン WITH と名機の上お送りください。はい、畜生噛んだ。SSK ラジオブロードキャスティングステーション5th anniversary。 理想的な音作りを実現するテクニカル TI、CD 制作から機材調整までさまざまなノウハウを生かした心地よい音作りを実現します。新しい時代の新しい音をあなたの耳に、テクニカル TI。 インターネットプロトコールブロードキャスティングステーション SSK ラディオ 5th anniversary。そんなこんなで、はい、まだくじ引きをちょっと気にしつつ、うん、楽しかったね。楽しいですねこういうの、うんうん、なんかテーマトークって楽しいですよね。と言ってたら実はこの放送で年内最後らしいですよ、このラジオ。 何って感じですよね本当に。そっか、これか12月の何日分、7、12月7で1ヶ月1回だから、わお、今年もありがとうございましたってことですよね。本当そうだよね。本当、あ、ありがとうございました。10月、はい、あ、そっか、え、2ヶ月目3ヶ月目、3回目だ、なんか全然5回くらいやってると思ってた。うん、確かに。あれ3回だ。あの車で診察に迎えに行った。そうですよ、あの説はどうもありがとうございました。はい、ほほほほほほでしたね。早いですね。早い。え、ってことはもう1年が終わると、うん、わー、いやー早っ、嘘でしょ、本当なんです。
そうですよね、今日25ってことは1ヶ月後がクリスマス。あちゃはぁ、今年はサンタさんに何頼もうかな。え、何ですか。サンタさんに、そうだよね、そうですよ、頼む、もう今から決めとかないと。サンタさんもいっぱい準備することあるから。そうだ、だって一人しかいないんだもん。大変ですよ、そんな全国の ね、子供たちにね、用意するなんて。何頼もうかな、全国の。ちゃんと紙に書いて窓に貼んないとダメですよ。見えるように。え、窓なの。窓です。え、どこですか。やっぱ地域によって違う。ツリーはですね、飾りません。はい。そうなんだ。そうなんです。あ、飾んないんだ。あのね、ちっちゃい頃は飾ってたんですけど、うんうんうん、タイミングがなくて、して時期物じゃないですか、うん、飾るタイミングもなければ片付けるタイミングもね、そんな年明けに片付けるとか意味わかんないことになっちゃうんで。飾りません。ただ気分はクリスマスです。そうなんだ。いくらまでならくれるかな。靴下置いとかなきゃ。結構大きめのやつにしといた。大きめ。何頼むかによりますよね、うん、意味わかんないサイズの靴下とか置かれてもって感じですよね。いやサンタさんな、なんかちっちゃい頃言い合いになりませんでした、あの小学校で、ね、いや小学校で、小学校で、サンタさんなんていないんだよっていう子と、違うもん、いるもんっていう子。あ、この子は本当にかわいそうな子だなって思ってました。なんでそんなにいないって言い張るんだろう、いるのにって。この人にはいないんだなみたいな。悪い子だから来ないんだっつって。でもあれ、まあ本当親になったら困るだろうね、正直ね。親？自分が親になったら。親？困るよね。そうなんですか。うん、うん、だって、まあまあまあ、親の元にもサンタは来ないでしょ。かわいそうですよね、お父さんとお母さん頑張ってるのに。お父さんとお母さんになった瞬間にもう来なくなるわけです。いや、わかんないですよ、まだいい子にしてたら来るかもしれない。あ、いいお母さんとお父さんならば。そう、だ、来なくなってたらもうなんかがいけないんでしょうね。あの何か、あの自分の胸に聞いてみたら、あれかってことが多分ある。なんかね、心残り。まあ綺麗な心がなくなった瞬間にサンタさんは消えます。そうです、来なくなります。いやでも可能性はあるな、それな。いやなんか冬になると、うんうんうん、クリスマスに雪降ることってよくあるじゃないですか、北海道だし、うんうんうん、したらなんかワクワクして寝るじゃないですか、うん、あの25日派と26日派いるじゃないですか。何それ。あれいない、あの24日の夜中に来るサンタさんと25日の夜中に来るサンタさんがいて、それ付近になると外から鈴の音が聞こえてくる錯覚が起こってたんですよ。あーでもね、それわかるわかるわかる。すごいなんかあのよくあるあのシンシンと雪が降ってる感じに、なんか寝てたらなんか、え、今鈴の音聞こえたって言ってルンルン化して寝るっていう可愛い子供だったな。っていう感じです。今なんかね、クリスマスなんかただの敵ですよ、本当に。結局じゃねえか。ちょっと今日は可愛い話で終わらせようと思ったのに。最後に愚痴が出ちゃった。ちょっとあの、いや、あの成長したんだな藤子もっていうね。まあね。ちょっと今日これ出さなきゃいけない。そう、あのね、もうなんか藤子の扱いおかしくないですか。そんなことないよ。自分で。いや違うんですよ、あのなんだっけ、収録前に、うん、なんだっけ、何の話してたんでしたっけ。あ、うん、あ、うん、あの藤子はグロいのも怖いのも苦手なんですよ。うんうんうん、っていう話をあの局長としてて、はいはいはい、したらなんか局長が、え、ダメなのみたいな、意外と女の子なんだねみたいなことを言いまして、はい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 、あなたは藤子のことを何だと思ってたんだとね、うん、でなんか、まあ、藤子も一応女ですよって言いましたけど、女ですよ。いや一応じゃなくてね。一応じゃなくて性別的に女の子ですよね、性格も一応ね。え、何なんですかその扱い、全くさね、なんとかさっていうのは北海道弁らしいですよ。あれおかしいな、なんかあれ藤子これ一人でやってんのかな。あれあれ、あね、そう、あのね、この前の登録で分かった、うん、藤子のこのキャラの
あれをやると、クミさんが困ってる。俺の位置が分からなくなるんだよね。そう、あったじゃないですか、先月も。うんうんうん、お便りくれててね。ありましたね。妹の彼氏騒動の話をして、散々彼氏なんかけって言ってたら、クミさんが黙り込まれてる。ごめん、何も言えねえわ。何も言えねえって。局長はね、まあ、高校の時からこのキャラなんで、まあ、なんとなく慣れてる感じしますけど、クミさんだってね、3ヶ月目でこんなやられても困りますよね。まあね。あー、面白い。そこに、そこに何か言えない僕もあれですわ。まあまあまあ、それが普通ってやつですよ。いいんです、かわいそうな目をされるのは慣れてますから。いや大丈夫ですよ、きっと。そうです、きっと大丈夫と言われて早、うん、よね。そうなんですよ。でもなんかクリスマスにそのいいかった思い出って何なの？ちょっと時間ください。なんだろうな、クリスマスに良かった思い出なんてあったかな。クリスマスに良かった思い出ね、ありますか、クミさん。逆にそうですよ、藤子のクリスマスなんてね、たかが知れてるってやつですよ。いやでもクリスマスに良かったっていう、まあ普通ベタなことしかしないからな。プレゼント交換してさとかさくらいじゃないですか。ドローン。あ、こういう感じなんだ。こういう感じになるんだ。確かに孤独だ。そうですよ。まあね、そうだね。じゃあお互いにちょっとやっぱりなるべく無言になるのを減らしていこうか。減らしますか。何か反応しましょう。そうだね。久美さん本当に喋んなくなりますからね。藤子のこのヒーリアネタを話すと。これはね、何も言えないですか。難しいよ。そんなもんすか。もうこれが普通。君はね。あ、私はそうなんですね。でもリスナーの方々それを望んでる人もいるのかもよ。ヒーリアキャラを守り通せと、うんうん、そんなもういいですよ、守り通しますよ。あ、でも最終的になんかさ、この前さ結論出なかったっけ。あ、リスナーさんが彼氏。リスナーそう。で今回なんか名乗りを上げてきたやからはいないのかな。いない。そう、それね、すごい怖かったの藤子。なんかノリで言ったはいいけど、これ反応なかったら本当に寂しい人だなって思ってた。やっぱり反応ないんですね。はい、決定しましたよ。はいはい、そっか、分かってますよ。まあね、眠たくなってきた。いや、もうクリスマスですよ。そうですね。うーん、サンタさんに何頼むか考えとこ。ゲームが欲しいです。あ、 3DS が欲しい。分かった。じゃあさ、クリスマスってさ、うん、12月25日じゃないですか、うん、で、うん、その日に付き合いますってなったら、はあ、なるのと、うん、そのまあね、何日か前とか、うん、まあ、ほんと12月入って付き合って、うん、もう超最高のラブラブな感じでクリスマスのプレゼント交換しちゃうみたいな、うん、どっちがいいですか。それはもちろん後の方ですよ。あ、そうなんだ。え、だって当日って、え、当日にできるか12月からできてるかってことですよね、うん、え、だって当日にクリスマスプレゼントさ、うん、いや、あの人に渡したいなって思ってて、うん、買っときました、うんうん、さ、その人も持ってました。奇跡じゃないですか。そんなして交換しちゃいました。い、抱きしめてホイみたいな。ホイ。どうですか。いいですね。いい、それいいくないですか。漫画家ってどっちがいい。どっちがいい。もう最近そういうのなさすぎてどっちもキュンキュンですよ。なるほど。そっか。もう本当にびっくりしちゃう。うん、まあまあまあね、まあね、こういう話をし始めたらまたクミさんが反応できなくなっちゃうんでね。遠くを見つめないでくれ。バレてた。戻ってきてくれ。もうね、いいんです、キャラですから。キャラね、キャラです。そうなんですよね、今忙しいから今いらない。ふん、そう言い聞かせる日々です。局長、局長、そうそうじゃないですよ。本当にいらないんですよ。え、嘘だって。本当ですよ、だって今忙しいんだもん。だって学校すごい忙しくて、今国家試験が2月くらいにあるから。あー、はい、そうなんだ。それの練習っていうかトレーニングに追われる日々で。
過ごし、で5時まで居残りの、多分もうちょっとしたら7時まで居残りになるんですけど、からの家に帰ってその宿題やって自分の時間が欲しいからってやってたら、彼氏なんかいたら自分の時間を削んなきゃいけないってことですよね。無理無理、だってそれだけの自分の時間を削りたくない、それだけの価値があるってことだよ。彼氏、彼氏より自分の時間、ええ、だからできないんだよって思いましたね皆さん自分の時間が大事ですあーねー、うん、自分の時間も大事ですよね。自分の時間がないと、そうね、いきなり思いついていきなり行動する時間がないと無理なんですよ。あー、それはある、よく、よくやります。あの学校終わり際になって、うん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 、あ今日、ま、何もなかったけど買い物行ってから帰ろうとか、すごくカラオケに行きたいからもういいや一人で行こうとか、うんうんうん、全然あるんで。そういうのできないもんね、確かにね。そう、彼氏いたらなんかね、休みなら遊ぼうよみたいになるわけですよね、うんうんうん、いやいや自分の時間がいいってなりますよ、うん、これはできねえな、うん、あれまた風強くなってきたあれ大嵐じゃないですか。藤子の心を読み取ったのかな曲調好きでしょこのネタ本当にヒーリアネタ話すとすごい爆笑するもんな、一言だと思いやがって。けけけけ、まあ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 、そして慰めに入る久美さんね。僕も頑張りますよ。そうですね、あと1ヶ月くらいで今年が終わっちゃうわけですけどもね。なんかあれですよね、あーでもそっか、それ今聞いてもリスナーの人に聞いても来年のお話になっちゃうもんな。何を聞こうとしているのですか。いや、クリスマスに良かった思い出とか。あー、それ先月聞いときゃよかったですね。ね、まあでも、じゃああれだ、新年明けてどうですかを募集したらちょうどいいんじゃないですか、うんうん、いいじゃん、うん、年末に撮るんじゃないかな次。あれあれ、じゃあバレンタイン募集しますかバレンタイン募集しますか。早いな、あの先取りでだね。で今から募集しといて、いい年末にももう一回呼びかけたら集まんないですか、うん、チョコ、あちょチョコ、遅れとチョコの宛先はってなりますよえでもレターケースにチョコ入んのかなちょっとあのスライスしといてください、ね、あの板チョコでお願いしますつってクール便でつっていいチョコの募集ですか今の流れ、あのバレン、いいバレンタインの思い出みたいな、バレンタインの思い出とか面白そうじゃないですかバレンタインの思い出ね、うん、え、ある、なんかある、ちょっと時間くださいちょっと時間ください先輩があのマシュマロ入りのチョコレート食って歯折れたっていうのあるよねえ、それそれ本当に食べたらマシュマロですか、うんうん、マシュマロってさ固くなるんだよ、すごい、ああ、え、それ、え、大丈夫ですか、あの日付的に、いや、そういうんじゃなくて、え、もらってその時に食ったら奥歯折れたらしいよ相当な硬さじゃねえか、隕石じゃねえかみたいなそれなんか嫌われてたりしたんじゃないですか、大丈夫ですか、なんだ、なんだろうねだいぶ面白いなそれ、え、そういうネタないかな、面白いネタないかな、ないかな、ないかな、藤子ドットコムあ、でも、なんかさ、バレンタインのネタはあるかもしれないけど、ほんとクリスマスのネタってないんだね、面白いこととか、うん、クリスマスのネタなんか、間違ったこと起きたらすごい切ないもんね、クリスマスってね、うん、クリスマスか、受けるで済まされないでしょ、今みたいなさ、歯折れたとかさ、クリスマスに歯折れたって、なんか縁起良さそうじゃないですか、え、え、あ、そっか、入試の話か、え、何何、あの入試が折れたら縁起って、あの折れたっていうか歯抜けるのってなんかいいみたいな、あ、うん、そっか、本当の歯折れちゃったらシャレにならないそれはシャレにならないね、入試だね、そっか多分ね、そっかそっか、じゃあダメだ、クリスマス、クリスマスね、クリスマスか、なんかあるかな、クリスマス、クリスマスの記憶がない、うーん、あー閉めよっかって、うん、クリさんもないんですか、ないね、クリスマス全然ないな、え、なんかあのキャッキャウフフみたいな、うーん、何年前にはあったんですけどね、お4年以上4年以上、いや4年4年以上前っすねないなぁ、クリスマスは
閉めますか、なんか寂しくなってきた、うん、はい、よし次頑張ろう、次のコーナーに行きましょう、うん、次頑張ろう、はい、はい、SSK Radio K-POP Japan 5th Anniversary。 こんなにももがいているのに、先はまだ見えずに、同じ場所さまよってる、醜い欲望に振り回されてるんだ、こんなはずじゃない、きっと抜け出せるんだ。 SSK ラジオ、今月のパワープレイは香川谷由紀人で夜明け前の少年。太陽が眠る街で泣き叫ぶ少年を、誰も見ないふりをして通り過ぎる、僕が抱え込んだものは敗北の代償なのかな、それとも明日への勲章。もし誰が叫んでても、それが僕じゃなくてよかったって思ってしまう、歪んだ感情に支配されているんだ、こんなままじゃ自分も愛せない、こんなにももがいているのに、先はまだ見えずに、同じ場所さまよってる、醜い欲望に振り回されてるんだ、こんなはずじゃない、きっと抜け出せるはず。はい、ということで前回の放送で慰め屋さんのところに行きましたが、思わぬことになってしまいまして、自分が言ったんですけども、慰め屋さんの歌を作りました、じゃん、ということで聞いてください、慰め屋さん。つまらないことで喧嘩をして、でも誰にも言えなくて落ち込んでいたら、幸せは逃げてゆくよ、そんなこと言ったって自分一人じゃ何も解決できそうにない、一人うつむいて歩いてたら、化けのわからないチラシが風に揺られて僕の足元に飛んできた、慰め屋さん、慰め屋さん、みんなの幸せのために何でも話聞くから、いつでもここにおいでよ、慰め屋さん、慰め屋さん、世界の平和のために何でも話聞くから、いつでもここで待っているよ。どんなもんでしょうか。ということで、これね、もしこのラジオ聞いてもらってたら嬉しいなと思いますけどもね。ということで次は、クリスマスソングを歌いたいなと思います。次
次の曲は12月の鐘という曲を歌いたいと思います。真面目にいきますよ今度は。いいですか。じゃあ藤子ちゃんこれでキュンキュンしてください。よくよくよく歌詞を聞いてそれでは聴いてください。12月の鐘。12月の雨、うっすら地面の雪が溶けた。思い描く真っ白な景色、少しだけ遠ざかった。誰にも言えないけど、こんな気持ちに出会ったのは初めてなんだよ。君を思うことでこんなにも自分が変われるなんて思ってもいなかった。降り始めたこんな雪が視界を遮るけれど、胸の中で弾けそうになっているんだきっと。今はまだしまっておいた方がいい気がする。時が来るまで悴んだ手を僕のポケットに入れていいよ。そんなことなど言えるはずもなく、だけど君の手は冷たそうさ。会いたいと言えば会える関係ではないのだけれど、最近では二人でいることが増えてきた気がする。明日もここでまた君に会いたい。街の中のイルミネーション、君と手をつなぎ歩きたい。特別な夜に力を借りれば僕にも言えるさ。鳴る鐘が鳴り響き、二人だけのメリークリスマス。ずっと前から君のことが大好き。
好きだよ溢れ出したしまい込んでいた想い受け止めて欲しい君の小さなサインにも気づけるようになるからずっとそっと君のそばで ありがとうございました。キンキンでしたか。もうずるいですよ、こういう歌歌うの。ずるいに決まってるじゃないですか。ありがとうございました。SSK ラジオプレゼンツヒートポップジャパンノースウェイ。この番組はテクニカル TI 自転車で笑顔を運ぼうプロジェクト以上の協賛で北海道札幌市 SSK ラジオエジソンスタジオをキーステーションにお送りしました。ほい、うん、お疲れ様でございました。お疲れ様でした。ねえ、いや、いいクリスマスソングで、クリスマスソングですよね。クリスマスソングです。いいですな。クリスマスソングね、毎年作ってるんです実は。これは何年バージョンですか、ね、今の去年のやつ、これが、3年くらい毎年作ってて、いやなんか聞くときって、うんうんうん、なんか2パターンあるんですよ、藤子的曲を聞くときのパターンが。なんかその歌詞聞きながら、うん、自分が主人公になるタイプの時と、あ、はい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 、あと、うん、もう客観的に見てるタイプの時、あ、まあまあまあどっちにしても本当にある話で聞いてるんですけど、はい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 、今回はね客観的バージョンで聞いてましたよ。客観的バージョンだったんだ、はい、あの見守る藤子でね、あ、その二人はうまくいってくれたらいいなみたいな、そう、あの男の子頑張ってるな、うまくいってほしいなっていう気持ちで聞いてました。そっかそっか、うん、すごいね、ほっこりしました。まあ結果うまくいったんですけどね。ああ、なるほど、よかった。そう、うまくいけばいいなと思って聞いてました。いいですよね、そういうクリスマスがあって、うん、ねえ、いいな。なんかね、前の、いいお話ですよ。前の年のやつは、はい、そのクリスマスが忙しくて二人で会えないっていう、うん、よくあるやつ、で、2日遅れっていう曲なんだけど、あー、でも2日遅れで2人でクリスマスやるってことですよね。そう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 、あー、いいなっていう歌。いや、その前は約束のメリークリスマス、ほう、はい、まあ普通ですよね、普通のクリスマスにってことですよね。そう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 、付き合ってる人たちが、いや、クリスマスソングっていいですね、うん、なんか雪と一緒に聴きたくなる。そう、でもね、なかなかね、作った方としては歌う時期がさ限られちゃってるから。確かに、あー、でもなんかね、うん、今年もその時期が来たかってなりません？まあそうだね、うん、ていうかこれ去年の曲だからもう1年経ちまったかと思っちゃって、あれ今年のはもうそろそろ作んなきゃね。あ、そっか、そっか、まだ11月だもん、うん、そうか、そうか、作ろう作ろう。でも今年はどんなクリスマス、なんかシチュエーションとか思い浮かぶ？ニヤニヤしないの局長。いや別にしない。なんていうの、
叶わないやつも作ってみるか。叶わない、あ、全部叶っちゃってるんだよ。辛いやついっちゃいますか。全部叶ってるクリスマスなんですよね、今までのやつ。なんかね、なんか移入しちゃうタイプなんですよ、曲に、うんうん、だからなんかすごいなんか落ち込んだ時は落ち込の歌詞が落ち込んでる歌を聴いて、うん、泣くか、うん、めちゃくちゃ元気出る歌聴いてあげるかどっちかなんですよ、うん、あ、それなんでその選択はどうするの、自分で決めるの、うん、こっちの方がいいなみたいな、これ今日泣いた方がいいなみたいな。そうそうそうです。あ、すごい泣きたくなる時とかあってこんなんでもあって、なんかそう定期的に壊れる時期があってあ気がついたら泣いてる時とかあるんですよ。必要だよね。そうそう、だからちょっと定期的に出さないといけないのかなと思って、うん、そういう時はちょっと泣ける歌を聴いて、そうそう、恋愛に限らずね、なんかあるじゃないですか、いろいろ泣ける歌って。うん、そうだね、確かにね、うん、だからそういうのでちょっと入って聴いちゃったりしてます。とここで、うんと、うん、お便りの宛先をね、久美さんの即興のコーナーだったりね、いろいろ、この感想だったり、ね、はい、紙とかのお便りの宛先、はい、メールは wiz@ssk-radio.com、 ファックスは 011-728-7280、 郵便番号 060-0808、 北海道札幌市北区北八条西3丁目札幌 L プラザ2階、札幌市市民活動サポートセンターレターケースナンバー8となっております。こちらに SSK ラジオ渡辺匠のヒートポップジャパンと名義の上お送りくださいませ。よろしくお願いします。ありがとうございました。